東京マーケットワイド、この時間スタジオにはゲストをお迎えしました。マネックス証券シニアマーケットアナリスト、金山俊之さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。こんにちは。よろしくお願いします。今日の東京マーケット、久しぶりにちょっと大幅安という。そうですね、はい、まあ、安く始まるだろうと思ってましたけど、まあ、昨日ダウ平均さん、三桁の下げになってましたから130ドル安ぐらいですかね、まあ、下げて始まるだろうと思ってましたけども、まあ、500円前後の下げになるとはちょっと予想はしていなかったという感じじゃないかと思いますけどもね。そうですね、はい、まあ、一時そのアメリカの急落を受けまして、日本株ももちろん急落をしてですね、はい、まあ、先週は比較的落ち着いたかに見えたんですけれども、それがまたまたちょっと今日大きく触れるという流れ。そうですね、まあ、ここに来てまたちょっと中国株を気にしだしていると、まあ、昨日は大きく反発しましたけどもね、それまで大きく下げる場面が目立って、今日もですね、1% 下げてるんですかね、まあ、それがまあこの日本株日経の下げ幅拡大につながっているかなというふうに思いますけどもね。そうですね、まあ、ちょっとやっぱりまだ自信が持てない相場というところなんでしょうかね。そうですね、まあ、昨日日経平均も中国株の大幅だ反発を受けて、はい、上昇を受けて、まあ、プラスで終わったんですけども、はい、まあ、昨日のアメリカがまた良くなかったですよね。そういう意味では先ほど言いましたように、朝方は上昇して110ドル以上上げたんですけども、はい、買いが続かなくて、まあ、下げて終わってしまったということですから、まあ、中国株の上昇をですね、アメリカ株が素直に反応できなかったという中で、さらに今日は中国株が安いということで下げ幅日経平均広げているということじゃないかと思いますけどね。そうですね、まあ、こういった値動きになってきますと、はい、もちろんその外部環境でですね、アメリカとサウジアラビアの関係の問題だとか、そうですね、はい、まあ、あとはその米ロの核の、そうですね、放棄ですかね、はい、まあ、そちらの問題もありますし、はい、そうですね、はい、ちょっと何かこう嫌な新たな悪材料がですね。そうですね、まあ、ちょっと外部環境でそういうものがいろいろ重なっているというのもありますけれども、うん、まあ、ただそれを気にしてですね、海外、例えばアメリカの株が動いているかというと、はい、まあ、まあ多少はあるんでしょうけども、まあ、それで大きくアメリカ株が売られているというわけでもありませんので、はい、まあ、そういう意味ではですね、まあ、どちらかというと、まあ、中国のことを気にしているということなんでしょうと思いますけどもね。そうですね、はい、まあ、ちょうど今お話ありましたように、ちょっとアメリカ株なんですが、まあ、こちらはニューヨークダウの冷やしになりますけれども、はい、値動き見る限りなんとか200日移動平均線で踏みとどまっているという、そうですね、はい、そんな状況になりますでしょうか。そうですね、まあ、ただ日本株は今日、また割り込んできたというか、こうなってますよね、はい、でどうなんでしょう、このアメリカの方の決算発表も今週から、まあ、本格化するという流れかと思うんですが、アメリカの決算予想では一応まあ増収増益といいますか。そうですね、はい、まあ先んじて発表した会社何社かありますけれども、だとですね、まあ、金融がまあ一番先陣を切って発表したわけですが、はい、まあ6社、大手6社ですけれども、まあ揃って、2桁の増益ですか。そうですね、はい、して、まあ、人株利益もウェルスファーゴ以外は市場予想が余ったところがこうなってますから、まあ、出だし好調だったと言えると思いますし、金融以外もですね、出てくる、決算非常に良かったかなというふうに思います、ね、うん、大きく下げたのは IBM ぐらいじゃないかと思いますけどもね、4四半期ぶりにまた売上高が減収になったということが言い訳されたと思いますけれども、はい、まあ、それ以外出てくる金融以外ものも、まあ、そういうのにしっかりしたものが、良好なものが揃っているかなという感じがしますね。そうなりますと今週はアマゾンだとかですね。そうですね、そういう意味で25日インテルをはじめですね、アマゾン、ツイッター、あとアルファベットもアルファベットもですね、ですね、まあ、そういう IT の、まあ、このところ、まあ、アメリカでちょっと売りが出やすくなっているようなその IT 関連といいますかね、ところの大御所が出てきますので、はい、まあ、25日は非常に重要な日になるかもしれませんよね。となりますと、これ、まあ、ニューヨークダウン今ご覧いただきましたけども、はい、あとは、まあ、S&P500 もそうですが、もう一つナスダックですよね、まあ、こちらの指数にもですね、多少こう影響が、出てくるかというところなんですが、はい、ナスダック、これ総合指数になりますけど、こちらの方は実はもう200日線をちょっと割り込んでくるような状況に、そうですね、ちょっと挟んでもみ合ってような感じでしょうかね、はい、そうですよね、はい、まあ、ですので今お話ありましたそのハイテクのところが、まあ、どんな状況の決算を迎えてなおかつ反応が出るのか。そうですね、まあ、こういったIT 大手の中で、まあ、Facebook がいち早く決算を発表しましたけども、はい、こちらは非常にいい決算で、まあ、株価大きく変わりましたけども、うん、まあ、これと同じようにですね、いい決算になって
仮になるとすればですね、まあ、見直しが入ってきてもおかしくないのかなというふうに思いますので、まあ、ちょっとこの IT 大手のところのですね、決算注目したいなというふうに思いますけどね、はい、本当そうですね、はい、となります。本当に、まあ、アメリカ時間の25日ということですから、そうですね、26日ですね、はい、揃ってきますね、26日、まあ、そうですね、日本にでは26日に影響するということだと思いますけども、金曜日の朝ですね、はい、そうですね週末の朝ちょっとどんな形で迎えるのか気になるところですね。そうですね、もし今お話ありましたように、まあ、Facebook を筆頭にですね、今出たハイテク株こう決算ということになれば、はい、まあ、やはりある程度見直しがいも入ってくるということも考えられるということですね。いい決算であれば見直しがいが入ってきてもおかしくないかなというふうに思いますね、はい、まあ、反対に入りやすい水準になっているのかなという感じもしますけどね、うん、まあ、ただ PR では結構ね、そういったファング銘柄高くなってますから、どうしても PR では測れない銘柄ですからね、まあ、決算がいいか悪いかこの辺が重要になるかなというふうに思いますけどね。そうですね、まあ、予想を上回るかどうか、はい、そのあたり要注目でしょうかね。まあ、あのファング以外も、はい、今日明日ぐらいのところでですね、キャタピラーやボーイングも出てきますから、あ、はい、まあ、これはあの、まあ、IT 関連ではありませんけれども、まあ、あの主要銘柄ですから非常に注目度高い銘柄ですから重要になるかなというふうに思いますけどもね。そうですね、キャタピラーボーイングとなりますと、やっぱりちょっと中国との絡みも、まあ、ありますんでね、余計大事になってくるかもしれませんね、今回ね、はい、はい、そこで今度今お話ありましたところでちょっと日本株なんですけども、はい、こちら、まあ、今のお話ちょっと日経平均採用銘柄を見ながらですね、はい、いろいろお話伺えればと思うんですが、はい、こちらご覧いただきますと決算発表、まあ、決算期が、まあ、変更になったということで、はい、安川ね、まず安川、はい、安川電機から決算出ましたが、はい、こちらは結構結果はどうでしょう、まあ、一応下方修正という流れにはなってしまいましたが、そうですね、はい、まあ、下方修正ということもありますし、まあ、この前ここに来た時お話したように、まあ、受注動向という話をさせていただいたと思うんですが、はい、まあ、こちらもですね、2桁減になってたということで、はい、まあ、これから先行きに関してもですね、決して楽観できないというような感じの決算だったかなというふうに思いますね。まあ、半導体の投資のですね、先送りとかやはり、はい、米中貿易摩擦の影響での設備投資の影響とかですね、中国におけるですね、はい、まあ、そういうものが影響が出ていると、あの主力の、モーターのところですね、出ているということだと思いますけどね、確かにそうなりますね、で、あとその他、まあ、今日ちょっと、まあ、下落が目立つのが小松なんですけども、はい、こちらも一応中国関連というところになるかと思うんですが、そうですね、はい、まあ、まあ、中国株が大きく下げてますんでね、まあ、その辺につられている面も大きいのかなというふうに思いますけどもね、まあ、こちらもやはりその中国絡みのやっぱり受注となりますと、やっぱりキャタピラーなんかの決算というのが、そうですね、まあ、キャタピラーに追圧したり追高したりするような銘柄でもありますので、まあ、決算に影響を受ける可能性はありますよね、間接的にですね、うん、そうですね、となりますと、やはりこの今日、まあ、これ年初来安値更新になるんでしょうかね、そうですね、ということになりますので、まあ、このあたりがやはり明日、まあ、またそういった影響を受けるかどうか、そうですね、まあ、小松自体の決算は来週だと思いますけども、はい、まあ、先に言ってですね、今週25日ですかね、はい、日立建機が出てきますので、こちらですね、はい、まあ、これを日立建機も注目なのかなという感じがしますけどもね、まずはやっぱりこの日立建機の反応というところになりますよね、そうですね、結果ね、決算発表の結果というところになるでしょうが、はい、まあ、こちらもやっぱり1月高値の後株価は冴えないという、ね、はい、ね、状況になってますね、はい、このあたりがやはり、まあ、日経平均採用ですからちょっと足を引っ張っているという部分が、ね、そうですね、あるでしょうかね、はい、あとその中国が関連というところで見ますと、他には何か銘柄、こう日経平均採用銘柄で挙げますと、まあ、ファナックですかね、これも来週ですかね、確かだと思いますけども、まあ、ファナック、はい、この辺も中国関連で非常にマーケットの注目度高いですから、はい、こちらもずっと水準切り下げてきている感じですよね。そうですね、これでもその安川電機などのそのところが受注がですね、2桁の、まあ、マイナスという形になりますと、はい、やはり他もちょっとまあ連想といったらなんなんですけども、そうですね、もうまあ、パナックの場合も第一クォーターの時点でそういう受注に関して陰りが見えてましたので、はい、まあ、そういう意味ではですね、まあ、この中間決算でそれがどうなっているのかもう一度確認することがなるのかなという感じがしますけどもね、確かにそうですね、あとは今日意外としっかりしているのは、まあ、自動車でトヨタなんですけども、はい、こちらはいかがでしょう、中国での自動車販売も意外と苦戦していると、まあ、トヨタが苦戦しているわけじゃないですけども販売がちょっと減少しているようなことも
なんかニュースで出たりしておりましたが、そうですね、まあ、どちらかというと中国は決して、はい、利益における比率が高くないので、まあ、中国関連というふうには言えないと思いますけれども、はい、まあ、こちらはどうしても為替の動向や、まあ、どちらかと言いますとアメリカですよね、アメリカでの販売動向が重要になるのかなと思いますけれども、はい、ちょっと今日高い理由は分かりませんけども、はい、まあ、ちょっとしっかりしているという感じなんでしょうかね。となりますと、まあ、他の自動車で言いますと日産なんかは中国の比率意外と高めですよね。こちらをちょっと見ておきましょうか。こちらはこの調子です。やっぱり年初来安値更新になってますでしょうかね。まあ、この辺は中国の影響が株価に出ているのかもしれませんけども、まあ、やはりただどうしても自動車ってアメリカが非常に重要になってくるかなという感じがしますね、はい。まあ、どうしても中国ってのは持ち分法になってますんで、まあ、決して小さな利益ではありませんけれども、はい、まあ、どうしても連結ベースで見る場合ですね、うん、アメリカが重要になってくるということだと思いますけどもね。まあ、連結に占めるウェイトでいうとやっぱりアメリカ、ね、ということになりますでしょうかね、はい。あとはどうしよう、その、まあ、小売りだとかですね、インバウンドの絡みなんかの話もあったりしますが、百貨店なんかもそうですね、はい、実は、まあ中間決算で重要になってくるのはですね、はい、6ヶ月トータルという見方もあるんですが、3ヶ月ごとの第1クォーター第2クォーターと3ヶ月ごとの見方も非常に重要になってまして、はい、実は J フロントそこにもありますけれども、はい、これもですね第1クォーター増益だったんですが、はい、3ヶ月間で見るとですね、第2クォーター減益になってしまったんですね。あ、そうですね、そうするとですねこれちょうど株が大きく下げているところが直近でありますけれども、ここですね、そうですね、総決算発表の翌日かなんかになると思うんですが、まあ、そこから随分と水準を切り下げているということですから、まあ、6ヶ月トータルで見るだけではなくてですね、はい、まあ、3ヶ月ごとに見るのも重要になってくるかなという感じがしますね。そうですね、まあ、先日というか週末ちょっと私百貨店にも行ったんですけど、はい、新宿の伊勢丹なんかにもちょっと行ってみたんですが、そうですか、はい、すごい人だったんですけどね。そうなんですね、まあ、人の数というとその一頃 の、 ね、リーマンショックの後 の、百貨店の閑散とした雰囲気とはもうそれこそも全然真逆の雰囲気だったんですけど、そういう意味ではインバウンドの恩恵を受けているというふうに思うんですけどね、はい、まあ、ちょっと最近は、まあ、災害や台風等でですね、まあ、インバウンドはちょっと限りがあったと思いますけど、順調に回復していると思いますので、まあ、そういう恩恵はあると思いますけれども、まあ、四半期ごとを見るとですねそういったデコボコがあったりするとですね、まあ、株が売られやすいということになりますので、はい、注意が必要かなというふうに、ね、そうですね、まあ、今ね見ていただきましたけどちょっとやっぱり安値更新銘柄はちょっと目立ちますからね。そうですね、目立ってきましたね、はい、まあ、ここからの決算発表ちょっと要注目ですね、はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。マネックス証券シニアマーケットアナリスト金山俊之さんにお話を伺いました。